独身のままで30歳、なんということだ。年齢がそのまま彼女いない歴になってしまった。俺が会社で昼飯を食べていると同期の亮太が声をかけてきた。おお山口、今日も一人で昼飯か。なあ亮太、お前知ってるか、日本の男性の20代で彼女がいない男は 40%、 30代なら 20%、 40代は 25% なんだってよ。さらに女性経験がない、いわゆる童貞の男性は20代で 40%、 30代で 20% もいると言われているんだ。なんだお前、彼女ができないことを気にしてるのか。しょうがねえな。じゃあ今度一緒に合コンでも行ってみるか。う、こうして俺は同期の亮太の計らいで人生初の合コンに参加することになった。